上の初の夜行列車降りた時から青森駅は雪の中、北へ帰る人の群れは誰も無口で、夕張だけを聞いている。私も一人、連絡船に乗り、凍えそうなカモメ見つめ泣いていました。津軽海峡冬景色。ご覧あれが旅岬、北の外れと見知らぬ人が指をさす。息で曇る窓ガラスも拭いてみたけど、遥かに霞み見えるだけ。さよならあなた、私は帰ります。風の音が胸を揺する、泣けとばかりに。津軽海峡冬景色。さよならあなた、私は帰ります。風の音が胸を揺する、泣けとばかりに。津軽海峡